おはようございます。今日は日曜日です。ちょっと朝ゆっくりでした。ごふべよ。べよ。それべよ。 こはなんか今日はすごいハイパーですハイパー実は前からご飯は解体が治っていませんすでに薬を二3週間くらい飲んでるんですけれども 一時のひどい買い替えはなくなりましたけどまだ買い替えが収まりませんシャンプーは体に合わなかったのか強すぎるから余計かゆくなってしまうので今はそれは検討中ですが抗生物質と抗菌剤ダニ予防ダニ削除全部やったけど まだ買い替えが止まらないのでえっと実はうちはチキン鶏肉を茹でたものを揚げていたのですがそれはストップしてちょっと良くなった感じがするので今回は。 ドドッグフードを変えてみました今まではオリチン使ってたんですけど今回は実はこれロイロイが小さい時も食べてましたピナクルですあピナクルピナクルですピナクル 見えますかピナックルうん値段はオリチンとそれほどは変わらないので,でサーモンスイートポテトだったかなこれに変えてみますねご飯良よくなるといいねそれでずっとオリチンでうんちが緩かったので いろんな野菜を試したんですけど、えっと、一番効果があったのがブロッコリーでしたその次がキャベツさつまいもはあまり効果がなくてご飯もあまり効果がなかったです硬いご飯にすればちょっといい時もあったんですけど あと消化剤を飲んでる時はやっぱりうんこの調子が消化剤を飲んだ時のお食事はうんこがいい感じに出るのでそれも原因なのかなと思うんですけどちょっとよく分からないんですでもとにかく今日からピナクルに変更するのでちょっと突然なんであんまり良くないんですけどキャベツを最近はずっと入れてたならでキャベツとピナクルで。 あ,はんはんあ、今ご飯はね5食食べてるんでまだそのなんか消化が悪いのでいっぺんに帰ってはいけないってよく言うと思うんですけどキャベツを足してるので今まで食べてたからねキャベツはねちょっとそっちの意味でもうオリチンは一切やめてオリチンパピーは鶏肉と卵が入ってるんですよねだから 鶏肉なのか卵なのかもちょっとまだわかんなくてでもこのかゆがり方は絶対アレルギーだと思うんですよねだってまずかゆがるんですけど赤みがないんだよねお肌もまあまあ綺麗なんですよちょっとこの辺りが薄いねと先生に言われたんですけどそんな薄いっていうほどでもないしねえでもかゆいかゆいが止まらないんで。 ま時計度のただもう一つ気になるのがうちは猫が野良猫がやっぱり敷地内に入ってくるので、まあ、一番最初の時の「飲み」「猫のみ」あの時はまだご飯は「のみ」の薬を飲んでなかったんだよね。 それで体に確かに黒い粒でもほんのちょっとだけしか本当に体に1つか2粒ぐらいの黒いこれなんだろうっていう粒があってでも外歩いてるから何かそういうものかなと思ったりでも調べると飲みの糞の可能性もあるっていうそれが。 そうだね、シャンプーした時に 3, 3回ぐらいあったので3週間はちょっとだけその飲みがあった飲みのふん的なものがあったのかな今は確かにないのであれは飲みのふんだったのかなとかって思いながらでもそのもうかいがり始めてからは薬も飲んだし。 予防のスポットもあの駅も垂らしたので確かにその黒い粒ぶみたいなのはもう見えないですけどまだかいかいが止まらないんですよねこんなふうにかいかいしてるんですけどうん。 でもなんか飲みから食物アレルギーを起こしたりもするっていうしとにかく最後の手段でフードを変えてみますねご飯、よし今日からねピナクルよいいよしじゃあご飯タイムしようかちょっと早いけどねよし食べるかな食べるかな ごおいで新しい餌食べるかなこれ食べなかったらどうすればいいんでしょう豚肉を入れるこ、ごおいでこ、ごおいでこ、ごままんまんこ、ごおいでこ、ごおいでこ、ごおでごまこ、早くまこ、ま,ごま ก็ไปเดยสิเอสิเอสก็นั่นก็นั่นชาวดี yes อิคันนอิคันนอ่ะหมอบหมอบก็หมอบหมอบวะหมอบ もうなママ。で、もんなオッケー。さあ、食べるでしょうか新しいごはん。あっ。何人げに食べてるかな大丈夫かなご飯大丈夫食べれる新しいご飯。ご飯のご飯。新しいご飯のご飯大丈夫ですかおなんとなく、そんな問題なさそうに食べてます。よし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 。 ちょっと食べてね。ありがとう。良くなるといいね。